ね、この2つの役所がしっかりと連携をすることによってこの文化財の保有者の方々をサポートしていってほしいと。そして虫歯がないのに起きていた歯の痛みの原因は急性の細菌感染を合併したものと考えられます。上顎道というところにこう炎症があるとですね、歯が痛くなるような感じがします。沢口さんは手術を行ったものの半年後に再発。今も難病との戦いは続き、嗅覚を失ったままの辛い日々を送っている。なんか赤ちゃんが生まれた時にも赤ちゃんの匂いがしなかったんですね。それがすごい悲しかったですね。ちょっと絡みませんけど、ちょっと壁気味っていうか絡みますよね。都内で一人暮らしをする会社員の高田陽一さんは今から5年前52歳の時、発症微熱があったみたいな、まあ、波の感じはあったと思います。実はこれがわずか2ヶ月後に命の危険にさらされるサインだったのだが、もともと花粉症のそのアレルギーみたいなのあるので重大には花粉症。高田さんは杉、ヒノキ、ブタクサ、ヨモギなど草花のアレルギーに敏感な体質だった。そこで花粉対策として、花粉はなるべく入らない、花粉が部屋に舞い込んでこないように、実は花粉対策としては正しい行動、しかしこれが花粉症とは別の恐ろしい病気を進行させていたのだった。2ヶ月後その病魔は高田さんに突然襲いかかってきた。もうどこが痛いか分かんないぐらい急に痛いんですよ。熱も動くとかと横になれないと痛くて、休日の朝をのんびり寝て過ごしていたら突如胸から脇腹にかけて激しい痛みが襲ってきた。高田さんはタクシーで病院に乗りつけそのまま入院。恐ろしい病気の正体が明らかになった。アレルギー性気管支肺アスペルギル症です。アレルギー性気管支肺アスペルギルス症。アスペルギルスとはカビの名前。エアコンやタンスの後ろなどに潜む毒性が強いカビなのだ。放置してしまいますと呼吸不全になってしまいまして、死に至る可能性もございます。殺人カビとも呼ばれるアスペルギルス。これは高田さんのレントゲン写真だが、アスペルギルスが肺に侵入したため肺の下の部分が白く映っている。右の肺の下のところに白い影がありまして、これが肺の外側の胸膜というところが炎症が及んでおります。このために胸の横のところから脇腹が痛くなります。さらに高田さんを襲ったのは胸や脇腹の痛みだけではなかった。肺に穴開いちゃうんですか。それになったんですよ。苦しいでしょ、肺がない。アスペルギルスが胸膜に炎症を起こし胸膜を破壊、肺に穴が開く気胸になっていたのだ。一体なぜ高田さんは肺を蝕む殺人カビを蔓延させてしまったのだろうか。換気が悪かったためにアスペルギルスというカビが増えてしまいまして、病状が悪くなってしまった可能性があると思います。高田さんは今空気清浄機や乾燥機を使ってカビの対策に努めている。なんとかまあ生還したわけだから、これからはね、もう同じようなことにならないように注意していかなきゃなと思ってます。花粉症だと誤って自己診断することは決して稀なことではない。風
邪のひどい時の症状みたいな形で、鼻が止まらなかったりとか、あとは喉も痛くなってしまったり、もう 目もこうゴシゴシやって痒くなってしまうような感じで。実は今年、花粉症をめぐって近年にない重大な事態が起きている。インフルエンザの流行が遅れたこと、そして暖冬の影響で花粉の時期が早まったために、花粉症とインフルエンザの患者が増加した。さらには軽症の症状を増加してしまう事態も少なくないようで、重症化してしまう方が増えていらっしゃいます。さらにインフルエンザのワクチンを打っている人も軽症。家族みんなで乗れる自転車や運転するものなど、50種類以上のユニークな自転車に乗ることができます。さらに国内最大級のジャングルジムも。子供には楽しい施設がいっぱいあるんです。一方、大人におすすめなのがこちら、憧れの高級自転車が選び放題でレンタルできるんです。ではサイクリング行ってきます。よいしょ。おー、気持ちいいですね。しかもサイクリングコースは全長5キロの自転車専用サーキット。なんといっても最大の魅力はスピード感です。10キロ近く出ることもあるんですよ。コースの途中には富士山の絶景ポイントも。春を感じながらのサイクリング、気持ちがいいですよ。さあ、この河津桜祭りは来月の10日までなんですが、今週末がまさに見頃ということなんですけれども、本当にたくさんの方でにぎわっていました。行かれたことありますか？あ、もう決めたんでしょ？行きました。でした。はい、ただですね、やっぱり道選びをしっかりしないと車ですと8時間ぐらいかかります。あ、そうか、東京までね。はい、そうですね。電車で行った方がいいかもしれません。はい、踊り子。もう、行かれたことありますよ、他に。踊り子号に乗ったことあります。あ、うん、話題です。行きたいですね。桜祭り、ピンクと黄色の星がすごくいいし、温泉もまたいい温泉あるんですよね。はい、姫路もおすすめです。あの自転車のバンクちょっと走ってみたいな。はい、楽しそうだな。はい、昨日午後0時34分車は大阪梅田のスクランブル交差点で止まります。信号が変わり歩行者が歩き始めたその直後です。画面右から猛スピードで走ってきた黒い車が歩行者を次々と跳ね飛ばしていきます。この映像は当時交差点の北側に停車した車の車載カメラに記録されていたものです。実はこの車、交差点のおよそ80メートル手前でハザードランプをつけて停車しているのを防犯カメラが捉えていました。ほどなくして車は急発進し画面から消えます。そしてあの交差点に突っ込んでいったのです。この事故で歩行者の50代くらいの男性が死亡、28歳の女性が重体、そして車を運転していた奈良市の会社経営大橋敦さんも搬送先の病院で死亡しました。事故を目撃した人は、運転してる雰囲気じゃなかったんですよ。なんかこう手が降りてる感じで普通にこう動いてなかったように見えたんですよ。気を失ってはるのかなっていう。来ないな。自分で降りてきて動けない。動けない。